はい、それではビッグデータの解析入門と題しまして長岡技術科学大学の角張が説明させていただきます。はい、今回は次の、ビッグデータとはビッグデータの管理と統計処理の計算誤差について順に説明していきます。まずビッグデータとは、3V すなわち、ボリューム、バラエティ、ベロシティの3つに特徴付けられるもので、データの容量が大きく、データの種類が多様で、データの蓄積量が頻度が多いというものがビッグデータと言われています。現在では Facebook や Twitter などの、SNS の情報であったり、株の上下の動きであったりとか、そういう情報のことをビッグデータと呼んでいます。ビッグデータの管理と出しまして、今ユニックスでの説明をしていきます。まずビッグデータの内容を確認する、ビッグデータの内容を確認することによって、解析する方法がどのようにすればいいかだったりとか、その内容を見ることによって、どのような情報が含まれているのかというものを確認することができます。そのコマンドとしてキャットドレスがあります。キャットはファイルの中身をすべて表示するまで、処理が終わらないので、ビッグデータのように、膨大な量を、表示する際には、キャットではなくレスのように、表示モードとなり、ファイルの中身を見ることができ、Q を押すことによって、その見ることをやめれる、レスを用いることが一般的に多いです。またヘッドのように、この N の部分を、2の数字にすることによって、先頭から、その指定した行までのデータの内容を見ることができます。またパイプによって、ヘッドとしてつなぐことによって実行結果の、最初の10行だけを見ることができたりします。ここに例にしますように、サンプルプログラムで、ファイルのデータを使って、その実行結果の、先頭10列を見るプログラムがこちらに書いてあります。またヘッドの逆で、テイルというものがあり、ファイルの最後を見ることができるもので、テイルもヘッドと同様に、数字を指定することによって、最後から任意の行数だけ見ることができます。次にビッグデータを管理する、ビッグデータを管理することによって、整理することによって、解析がしやすいように、データの置換や、抽出を行うことができます。精度によって、データの置換を行います。こちらに示すように、S の次のスラッシュと、スラッシュの間に、カンマがあるんですけども、そのカンマを、G の前のスラッシュで囲まれている空白に置換するという意味があります。このプログラムで、一番下のものを見てもらいたいのですが、その精度に、条件として2つ以上のものを組み合わせることができます。組み合わせる際には、セミコロンをつなげて、このように最初の1行目、G の部分を1とすることで、最初の1行目ということが指定でき、1行目のカンマをアンダーバーにすべて置換するという意味があり、それ以降の、G は、プログラムすべて、すべての行ということがあるので、1行目を除いたそれ以外の行に対して、カンマを空白、スペースにするという意味があります。これによって実行した結果を、リダイレクトによって、出力ファイルを指定すると、その実行結果を、出力することができます。次に ORC によって、必要な項目の抽出を行います。1行ずつ区切りある文字列を処理するのですが、こちらのプログラムのように、こちらが例のプログラムなんですが、F、F の横にカンマがあるんですが、そのカンマの意味は、カンマ区切り、このファイル
の中身が間膜切りでデータが入力されているということを表しており、シングルクォーテーションの中身によってプリントでドルマーク1でそのデータの1行1列目を出力するというふうになっています。ですのでこのファイル Go カンマアップルのように複数の列にわたってデータが入力されているのですが、アウトテキストには最初の1列目のデータである571が順に出力されるようになっております。多くはプログラミング言語としてされているので、C 言語のように printf だったり for 文だったり if 文が使うことができ、この先ほどのプリントだった部分がプリント F のように置き換わって、普通に C 言語と同じように記述することによって、このアウトテキストのように、アップルは5個であったり、オレンジは7個、バナナは1個あるというふうに表示することもできます。次にグレープによって、データの中から波線の部分に入力された文字を含む行を検索することができます。このサンプルプロ、サンプルによると、E を含むデータがある行を全て出力するというものですので、その一番下の1バナナというもの以外のそのデータがこちらに出力されるようになっています。さらに V という条件をつけることによって、先ほどの逆で、データが含まれない行というものも出力することができます。その結果はこちらにあります。すいません、次に、ソートによってデータの並べ替えができます。ソートは累積分布関数やデータの最小値、最大値を確認する場合によく用いられます。ソートを使う場合には、こちらのように記述します。K1 というものは、1列目に着目するという意味で、G というものは、その着目した列が、着目した列を数字で並び替えるということを表しており、T の横にカンマというものは、カンマ区切りで入力されているファイルであるということを表しています。そのように、このように、相当することによって、得られる結果はこちらのように、ファイルでは571のようになっているんですが、こちらのように相当することによって1列目の数字の標準で157今順に横のアップルだったりオレンジだったりという言葉も文字列も全て入れ替わるようになっています。次に同じデータをまとめるという役割でユニークというものがあります。ユニークは相当と組み合わせることによって同じ相当するのと同時に同じデータというものをまとめることができます。こちらはどちらも同じ意味を表しています。ですので、標準に並び替えて、5が同じデータとしてあるのでそれがまとめることができています。ユニークのにさらに C を加えることによって、同じデータをまとめ、そのデータの個数をカウントすることができます。そうすることによって、1は1個、5は2つ、7は1つのように、1列目に、その個数というものがカウントされたものが表示されています。次に統計処理の、計算誤差について説明していきます。誤差、ここでいう誤差というものはビッグデータ解析をする上で、期待される値と測定や計算などで得られた値との差ということを表しており、誤差の分類には以下の4つがあります。
まあ、こちらについて順に説明していきます。まずモデル誤差というものは、モデル化する際に複雑化を避けるために無視された要素がもたらす誤差のことで、まあ、例として振り子の運動方程式を挙げますと、まあ、振り子の運動方程式によって、まあ、次のいる位置、次の時間でいる位置であったり、まあ、周期を知ることができるのですが、まあ、実際の動きとは異なる点があります。それは運動方程式に、まあ、空気の抵抗であったり、まあ、そのごくわずかな時間動くということを仮定しているためであり、まあ、このように、まあ、空気の抵抗であったり、そういうので、まあ、生じる誤差をモデル化する際の、まあ、モデル化誤差と呼びます。まあ、次に検事誤差について説明します。検事誤差とは、まあ、計算する際に、まあ、簡易化のためにも検事式を用いてその際に生じてしまう誤差のことで、まあ、例に挙げますように、まあ、サイン 0.10000 を計算する際に、まあ、サインの中の x を、まあ、その、まあ、サイン x の値が、まあ、そのサインの中の x で検事できるとすると、まあ、サイン 0.10000 は 0.1000 に検事できるというふうになっています。ですが実際はコサイン 0.1000 は 0.0998 という値ですので、まあ、この際に簡易化することによって生じてしまう誤差が 0.0002 というふうに現れ、まあ、そのこの 0.0002 が検事誤差というふうになります。まあ、次に系統誤差なんですが、まあ、測定の方法によって現れてしまう誤差でして、まあ、一つの方法で、まあ、測定する限り、まあ、試行回数を、まあ、何度もやっても、まあ、統計的にズレが観測されるということでして、まあ、普通の実験とかで言えば、まあ、測定する機器による、まあ、分解能であったり、まあ、そういうものが、まあ、系統誤差に挙げられると考えられます。また偶然誤差は測定ごとに、まあ、測定値にばらつきが生まれることによって測定値にばらつきが生まれることなんですが、普通の実験で言えばその人間がメモリを読む際に人それぞれ読む感覚が違うので、そのように人によってばらつきが生まれるだったりとか、そういうふうに生じる誤差のことだと考えられます。次に計算誤差なのですが、 PC で計算を行う際に無限を扱えないことによる誤差になります。計算誤差にはこちらの4つがあります。はい、まず丸目誤差なんですが、有効数字範囲外の部分が、捨てられてしまうということなんですが、例にありますように1を6で割った時 0.16666 とずっと続くのですが、この際有効数字が3桁の場合は、有効数字3桁以外の、ずっと続く6が捨てられてしまうので、この 0.0006666 とずっと続くその以下の6が、丸目誤差によって現れてきます。また打ち切り誤差なんですが、数学で用いる式で理想的な値として、無限個の和を考えるとき、十分な極限の和だったり級数の和に近いと判断した際に、それ以上の桁数を考えずに、十分近いと考えられたその桁数まで打ち切ってしまう、それ以上のものを無視する際に現れる誤差で、このように、1プラス2分の1のようにずっと指数を半分ずつ足していくと、それはいずれ、どこで、その2に十分近いと判断できるか分かりませんが、ずっと足していくことによって、2に限りなく近づくということで、その際に限りなく近づいたと判断した際のそれ以上の上の桁を、
まあ、そのデータを失ってしまうということで、まあ、打ち切り誤差と言います。まあ、次に情報落ちなんですが、絶対値に大きな差がある、まあ、2つの和の加減算を行った時に、まあ、計算値がまと計算がまともに行われないということを表していまして、まあ、有効数字が5桁の数、まあ、X と Y、まあ、それぞれあるとしまして、まあ、それぞれの和を取るとすると、まあ、このように、まあ、その、まあ、有効数字5桁なので、このように結果がなるんですが、まあ、実際有効数字5桁で、まあ、切り落としてしまうと 0.1111 で y の 0.88888 かける10のマイナス5乗をデータが、まあ、足したにもかかわらず、その y の部分のデータが全て消えてしまっているということが情報値として挙げられます。まあ、今回参考文献にしたのはこちらの書籍になります。はい、以上です。